にありますヘリコプターの中に向かっています。黄色い紐、さあ今浜松と書いたヘリコプターです。黄色、そして、オレンジ色の服を着た救助隊、お子さんを抱いている方の姿も見受けられます。上空に行きました。このままヘリコプターまで救助されていきます。しっかりとがっちりと抱き合って、時間にするとほんの数秒です。こちらは救助を待っている方でしょうか。さあ今上がっていきました。救助隊員の方と一緒です。救助隊員の方とともにヘリコプターの中に入っていきます。先ほど救助作業を行っていた